吉田さん、こんにちは。メッセージありがとうございます。フリーランスですね。私はね、フリーランスをしている人ってフリーランスじゃないと思うんですよ。フリーランスってやっぱりね、企業ありきなんですよ。自分で商品作って、自分で集客して、自分でセールスする、これがフリーランスのはずなのに、なぜかね、そうじゃなくって、どっかの何ですかね、クラウドワークスみたいなところから仕事をもらってきて、もう要するにね、そこの会社依存で仕事を下請けのようにやることがフリーランスっていうふうに多くの方に思われているところが、まあなんか解せないなと。それはフリーランスじゃなくて、単なる何ですか、一社員とやってるものが外注化されてるだけだということなんですよ。これフリーランスじゃなくて、私はね、単なる外注下請けだと思ってます。だからちょっと伝わりにくいニュアンスになりますけども、フリーランスってのはあくまでも自分で、例えば法人を持つかどうかは別にしてですね、きちんと自分で全て自己完結するってことなんですよ。どこかに依頼したら、そこの依頼元を介してですね、顧客から仕事をもらってきて、中抜きをされた上で自分に仕事が来るっていうのは、これフリーランスではないです。これは単なる練習とかね、もう申し訳ないですけども、これはもう私から見るとお遊びですよ、こういうのは。そういうのをフリーランスとか言うから、フリーランスっていうのがそういうもんだというふうに認識が広まって、自称フリーランスがね、本当にこれフリーランスの誤った形として今定着してしまったんで、もう私抵抗できません。そういう人たちをフリーランスと呼ぶしかないんですけども、私はでもね、心のどっかでまだね、それはフリーランスじゃないだろうと思ってますよね。もう繰り返しになりますけども、フリーランスってこういうことなんですよ。例えば土地を探してきて、ここにお店出そうかな、自分でお金を出して土地を取得して、はい、そこにお店を出しました。自分で従業員さんをセレクトしてきて、その従業員さんを鍛えて、で商品やサービスを決めて、価格を決めて、で集客するための広告をどんどん出していってですね、それで来たお客さんに商品をセールスすると、で経費を払って、はい、いくら残りました、はい、いくら赤字でした。これがフリーランスだと思いますよ。でもなぜかね、いつの間にかそうじゃなくって、なんかどっかから、こういう仕事があるけど誰かやりませんか、こうお客さんから仕事もらってきたんで誰かやりませんかっていうのを、はい、やらせてくださいみたいな感じでやるのをフリーランスっていうふうに、そっちが認識になっちゃったんですけどね。だからね、腹の中で私はね、そういう人はフリーランスじゃないなと思ってます。で、自分で集客もできない、自分でセールスもできない、ただ言われた通りに作業を外注化されて、それを担ってるだけというね。だからそこをやっぱりね、なんかフリーラン、自分はフリーランスだぜみたいなね、思って年収200万300万、じゃあもうね、これフリーランスじゃないですよ。フリーランスは稼げない人っていう風に認識されちゃったのは誰のせいだって話ですよ。お前のせいだって感じですよね。フリーランスの方が自由で稼げるってものを確立しないといけない。もっと言うとですね、自由に稼げて、自由にお客さんとコミュニケーションが取れて、ダイレクト課金がお客さんからできて、サブスプリクションですよね、毎月課金のこと、これが自分の意思でできて、でその時に決済システムを使うのに 3% 抜かれちゃった、このぐらいはまあいいでしょ。でもなんかね、外注化を受けると、作業の外注化を受けると、なんか7割ぐらい中抜きされてるんですよ。まあいいところで5割ですよね。それでやっていけますかね。保険も保証も退職金もなくって、でずっと延々とその作業をしなくちゃいけないと。で、発注元から切られないように、どんな不利な条件でも応じないといけない。要するに自分の選択肢ないんですよ、あるように見えて。で、旗から見たらフリーランスやってるよみたいな感じでね、名刺とかにね、はい、フリーランスですって書くんでしょ。違う、そういうのは全然違う。自分で集客して、自分で商品作って、自分でセールスして、フリーランスは自己完結ですよね。だから収益高くなって、自由な時間をたくさんゲットできるということなんですよ。とりあえずは外注受けてるのでもダメです。最初から売上ゼロを覚悟してやる気がないんだったら、もうね、そのサラリーマン思考はダメですよ。ずっと、結局会社の下請けとして甘んじてしまうんですよ。で、会社の下請けをやってる人ってのは、その会社にね、下請けの買い叩き合いますよ、当然ですけど。だって相見積もりされちゃいますからね。だってそれはね、作業とかサービスのレベルが同じだったら安い人がいいですから。そうじゃなくて、あなたにしか頼めないってものが作れるんだったら、やっぱり商品自分のもの、集客自分でやる、セールス自分でやるぐらいの、このね、三種の神器といいますか、武器と盾、このぐらいは持たないとフリーランスはできないんじゃないかなと思いますよ。誰かから仕事をもらってるうちは、それはフリーランスじゃないってことですよね。直接お客様と対話をして、お客様からお金をいただいて、その
お客様と自分の間に何も入ってないっていう状態、これがフリーランスだと私は思うんですけどもね、いかがでしょうかね、だからね、速稼塾もね一回も広告出したことないですよね。無料の YouTube、 無料の Facebook、 これを通じてお客様と、お客様っていう言い方は私好きじゃないんですけどね、弟子を集めている、速稼塾というファミリーを作っているということです。広告は出したことがない、これからも出さない、誰も間に入れないという形です。だからアフィリエイトもありません、紹介料もありません、紹介してくださった方に申し訳ないですけども何もバックしてません。でも、やっぱりね、参加してくださいありがとうございます。本当に皆さんありがとうございます。なんとか7年続きました。本当にね、速稼塾10年続くんでしょうか。まあ誰もいなくても私やりますけどもね、ありがとうございます。このね、誰もいなくてもやるっていうのがフリーランスじゃないかなと思うんですけども、吉田さんいかがでしょうか。今日もね、速稼塾の久保がお送りしました。ありがとうございました。